皆さんこんばんは。21時半からのハピーツスイーツライブ、今夜もお集まりくださいましてありがとうございます。徳島特産素材を使ったフランス菓子のお菓子教室アトリエエスリエゾンを運営しております徳本さと子です。今夜もよろしくお願いいたします。このライブではお菓子を仕事にしたいという方に向けたお役立ち情報とか知識をお届けしております。このライブでですね、ご覧くださってお菓子のこうプロを、ね、目指している方の何かお役に立てたらいいなと思っております。今日はですね、カスタードがテーマです。カスタードクリームのことについてお届けしようかなと思っております。皆さん、カスタードクリーム粉っぽくなったっていうご経験はありませんか？で、実はこれね、昨日 LINE でいただいたね、質問が、まあ訳するとですね、レッスンでパフェをやってるんですね。で、パフェをされてる方です。完成したカスタードクリームが最後まで納得いかなくて、お口に入れた後すぐには美味しいけれども、最後にちょっと粉感があったと。で、モニターさんに食べてもらったら同じ意見でした。で、それで検索したそうなんです、その原因を。で、何も考えずにその検索した記事を読んでいたら、さと子先生の発信でしたびっくりですっていうっていうので私に LINE が来たんですよ。で、いろいろね聞いていたら、あのね、電子レンジで作っていましたというふうに書かれていました。で、私はそれを見て、あー、そっか、そりゃあまあ粉っぽくなっても仕方ないよなって思ったんですよね。あの、皆さん電子レンジでカスタードクリーム作ったことありますか？で、それで作ったけれどもちょっと粉っぽかったっていう経験ないでしょうかね。あの、私の生徒さんでね、あの焼き菓子とかを販売してらっしゃる方が多いんですけれども、だからこそあまり生菓子っていうのをね作ってこなかったので、私のところで生菓子とかそういう扱いを知りたいって言って来てくださっている方が結構いらっしゃるんですけれども、この前もねレッスンしてたら、今までカスタードクリームを電子レンジでしか作ったことがなかったっていうふうにおっしゃられていて、初めて鍋でちゃんと炊いたカスタードを味わって、もう本当にね感激してくださったんですよ。でもその後もすぐにね、みんなに喜んでもらったみたいなメッセージも届いたりして、いや本当に私も昔自分で美味しく炊けた時に感激したあの気持ちをねちょっと思い出して、このなんだろうな、こう新鮮な気持ちになれたんですけれども、カスタードってやっぱりね、まあプロの方だと美味しく炊けて当たり前っていうのはあるんですけれども、初めてちゃんとね美味しく炊けた時本当にね嬉しいし感動するんですよ。で、やっぱりこれはもう鍋でちゃんと炊こう、手間がちょっとかかってももう鍋で炊こうっていう気持ちに、ね、なったりもするんですよね。で、電子レンジで作った場合、もちろんそういうレシピも出てるしやり方もあるんで、決して電子レンジが悪いわけではないし、それも一つのやり方なんですけれども、粉っぽくなりやすいです。ただ本当に、じゃあ鍋で作ったのと電子レンジで作ったのとどっちが美味しいかって言われたら、まあすごい上手にできたらあんまりわからないかもしれないけども、でもどうしてもやっぱり電子レンジはムラができやすいですね。で、これなんで電子レンジが粉っぽくなると思います？理論を学んでる方なら言えるはず言えるはずとちょっとプレッシャーをかけてみる。そう、いいんですよ、分かんなくって。それを伝えるために私がいるんで。はい、そうなんです。あのね、カスタードクリームって卵とか小麦粉とか使うと思うんですけれども、電子レンジにかける時ってもう全部をこう材料全部混ぜたものを電子レンジにかけて
まあ、ちょっとかけてまた出してきて混ぜて、ちょっとかけて出して混ぜてみたいなのを何回も何回も何回も繰り返してとろみをつけていくっていうのが一般的な作り方だと思うんですよね。でもちょっと考えてみたらわかると思うんですけれども、卵と小麦粉って加熱した時に固まる温度が違うはずなんです。卵と小麦粉、小麦粉って他の材料と混ぜてこう水分とか含むと、あの加熱したりねすると糊状になるんですけれども、そういう卵が固まる温度と小麦粉が加熱されて糊状にこう変わる温度っていうのが違うわけなんです。なのでこの温度差があるので、電子レンジで作った場合、最初からもう全部の材料一緒くたに混ぜちゃってるわけなので、先にどうしても卵に火が入りやすいんですね。で、先に卵に火が入るので固まってきます。だんだんこうもろもろって、で混ぜるたびに、あ、固まってきたな固まってきたなってなるんですけれども、卵って60度ぐらいからもう固まり始めるんですね、加熱したら。でも小麦粉ってもっと温度が高いんです。だから結果的に卵だけが先に火が入ってしまって、小麦粉はまだ火が入ってないっていう状態で、なんだかとろみがついちゃうんですよ。卵もなんかこう固まってるからとろみもついてて、まあ、粉も若干固まり始めてるから、まあ、少しのり状になってるから、あ、なんとなく、あ、できたって思っちゃうんですよね。で、そこで、あ、もうできたできたと思って加熱しすぎると、一部が結構ね、加熱すると電子レンジってこうムラができちゃうから怖いから、あ、もうとろみがついたから OK と思って冷やします。で、それを食べてみると、あれ、なんだか粉っぽいぞってなるんです。この前ね、その LINE でいただいた時は、初めの一口の食べた瞬間はクリームで、そんなにこう粉っぽさっていうのがわからないんですけれども、食べたこの後味に粉っぽさが残ってたっていう感じのことを書かれてたので、見た目とか食べた瞬間って滑らかって思うんですよ。でもよくよくゆっくり味わってみると粉っぽいなってなる感じです。だからまあこれをね、お菓子で生でそのまま使うってなると、まあ、パフェの中にもしかしたらいろんなものといっぱい混ざっていて、もうわからない感じになってるんだったら気づかないかもしれないけれども、でもやっぱり粉に火が入ってないものを食べるっていうのはちょっとこうどうなのかなっていうのもあるから、やっぱりちゃんと火を通そうと思ったら鍋で作った方が私はいいと思います。でも鍋で作っても粉っぽくなる人はいらっしゃるわけなんで、じゃあそれはね、なんで粉っぽくなると思いますか？鍋で作っても粉っぽいっていう、もうね、あの電子レンジとほとんど共通してるので、聞いてくださってる方はなんとなく、ああ、多分って思ってると思うんですけれども、当たりです。はい、そうなんです、加熱不足ですよね。そう、やっぱりね、電子レンジも鍋で作っても結局加熱不足、粉に火が入ってないと滑らかには美味しいこうカスタードクリームってできないんですよね。で、ちなみにカスタードって私、作り方皆さん分かっている体で話してるんですけれども、分かりますかね。あの卵とか牛乳とか、卵って卵黄ですけれども、お砂糖とか薄力粉とか、中にはコーンスターチも入れたりするんですけれども、それをね、混ぜ合わせたものを火にかけてこうボコボコとこうちょっと沸騰させている状態を何分かキープしてから、ツヤのあるクリームっていうのを炊いていくんですけれども、その時に混ぜてある薄力粉とかコーンスターチに火が通ってないと粉っぽくなりますよっていうことなんです。粘りがこう出てきたりすることをですね、糊のようになることをコカって言うんですね。コカ、ちょっとあの難しい言葉ですけれども、糊っていう漢字に化学
科学って化ける方の化って書いて古化って言うんですけれども、古化っていう現象が起こるんですよね。で、古化っていうのは小麦粉がね、加熱によってそのでんぷんがですね、小麦粉に含まれる、それがこう海苔のようなこう粘りを出すことを古化って言うんです。だからカスタードクリームの特有のあの滑らかさっていうのは、小麦粉をしっかりこう加熱して固化させたことによる滑らかさなんですよ。だから十分に火を入れることがすごい大事です。炊いているとずっとね混ぜ続けるんですけれども、だんだんね固くなってくる時があるんです。もろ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 って、そうで、そのねもろもろもろって固くなった時に一生懸命混ぜてください。そこがね、だんだん固まってきてる状況なので、そこでちゃんと混ぜるっていうことがすごい大事で、ずっと加熱を続けてるともうちょっとこう手が軽くなってきて、サラサラってこう流れるような状態になってツヤが出てきますので、これ腰が抜けるとかね、ブレイクダウンとかいろいろ呼び方あるんですけど、腰が抜けたようになるんです。で、そこまでちゃんと炊くっていうことがすごく大事です。はい、マサルさんメッセージいただいてます。バター液がうまく作れません。あー、元の卵黄とか牛乳とかそういうのをこう混ぜてる液が作れない。そうね、でもあれは混ぜるだけだから、皆さんどうやってますかね。これね、人によっていろいろ考え方があるので、その例えば卵とねグラニュー糖を最初すり混ぜたりするんですけれども、人によったらね結構真っ白になるまで空気を含ませましょうとか、あるいはあまりこうそこまで泡立てるっていうんじゃなくてもいいよっていう人もいたりとか、これね考えが人によって違うんです。で、私はそこまで混ぜなくていいよっていう人です。なのでこれは皆さんそれぞれ根拠があって自分の考えのもとに作るので、言ってることが人によって違うと思うんですけれども、はい、水の分量や少しずつ混ぜたり、あ、温めた牛乳を混ぜることのことですかね。温めた牛乳をその卵とかそのグラニュー糖とか小麦粉とかを混ぜた液の中に温めた水分、いわゆる牛乳ですね、それを少しずつ加えてって混ぜて、それをもう一回鍋に戻し入れて炊くんですけれども、その液がうまく作れないってことですかね。その液はねもう本当に普通に混ぜたらいいだけです。まあ、最後はね卵の殻とかそういうものが入っていると良くないから、鍋に戻し入れるときはこし器を通して入れるんですけれども、はい、ダマになったりしないですか。あー、これ小麦粉はふるっていらっしゃいます。卵黄にグラニュー糖を入れてすり混ぜてから、そこに小麦粉とか粉類入れると思うんですけれども、その小麦粉はふるいでふるってください。これふるわないとそのままボンって入れたりするとダマになることもあります。なのでこの辺はねちょっと丁寧にふるっていただくことが大事ですね。はい、これでおっしゃってるところは合ってますかね。違う意味のところだったらね、すみません。結局だからそれ混ぜても、混ざってなかったも一回鍋に戻し入れるときにそのこし器を通して入れるので、もしダマになってたとしてもそこで取れます。はい、そうなんですね。手順が違ったのかな。ありがとうございます。たまにねカスタード作る程度だと手順をねこう何か他のこととこうごっちゃにしちゃったりとかね、私も昔あったんですけれども、シュー生地を炊く時の手順とカスタードの作り方がごっちゃに、シュークリームね作るの習ったりする時になってて、あれ
どうしてたっけ、あれバターはとかね、いろいろバターって最初から入れてたったっけとかね、なんかね一瞬ねシュー生地とか他のものとねごっちゃになって分かんなくなることあるんですよね。そうでもねカスタードは最初のその液は作るのはそんなにね難しく考えなくていいと思う。ただ混ぜていくだけでできますので、ということでまあ加熱がね一番大事っていうことなんですけれども、あとはね、まあ、考えられるとしたらこうしっかりねやっぱり混ぜれてないですね、炊くときに炊くときに、うん、うまく混ぜれてないとこうダマダマができるんですけれども、私が拝見してると、あの実習とか拝見してるとたまにいらっしゃるんですけれども、他のことをなんかして手を止めちゃうんですよ。なんだろうな、こうずっと混ぜててくださいねって、まあ、お伝えはするんですけれども、こう混ぜてるんですけれどもちょっと沸いてくるまで時間ありますよね。あの1分とかあの中火とかで沸かしてるとすぐに沸いてこなかったり、あの牛乳の温度が低かったりするとね、あのすぐに沸いてこなかったりするんですけれども、なんかねそう混ぜてる時になんか違うものを片手で取りに行ったりしてこっちの手がずっと止まってたりとか、ここに集中せずになんか他のことをちょっとなんかこうやりながら、後で入れるバターとかね入れるんですけど、横に置いといてもらうんですけど忘れないように、なんかあバターバターって探しにちょっと置いて行っちゃったりとかなんかね、あのこれ多分ね本人さん無意識なんですよ。あるいは何か喋り出して会話してる時にずっと手は止まってるみたいな感じになってたりするので、これは、まあ、気づいたお伝えはしてるんですけれども、なんかねあの作業の手が止まってしまってる人いらっしゃるので、それも結構ねおそらく失敗の原因になってると思うんです。多分ね癖なんだと思うんですよね。なのでこういうのってやっぱりね教室とか行ってこう止まってるよっていうのをこう言ってもらわないと多分自分ではあんまり気づかないので、何かうまくいかなくってもそれが原因と思ってないので違うところに一生懸命ね原因を探したりするので、そうなんです、それ結構もし心当たりあったら混ぜ続けるってすごい大事ですね。はい、火加減はずっと同じなんですか、調節したりするんでしょうか。はい、もちろん調節します。あの鍋によっても違うんですよ。弱火では炊かないっていうのは基本なんですけれども、強めの火なんですよ。でもその強めの火の強めっていう範囲が鍋のその材質であったりとか、カスタードの炊く分量、1回にどれだけの量を炊くかとか、あとその人の混ぜる手のスピードとか、いろんなその条件と環境によって違ってくるので一概に言えないんですよね。もしかしたら人によったら銅鍋を使ってらっしゃるかもしれないし、こう薄い鍋を使われる方もいらっしゃるし、何層にもね構造になってる鍋だったりとか、あとすごい少ない量で炊く方もいらっしゃるし、あのそれによって全部火加減って変わります。はい、鍋によっても変わるので、ダメなのは焦がしちゃいけないということですね。あの焦がさない火加減で強いので炊いてみられるのがいいと思います。強いけれども焦げない強さですね。はい、これをちょっと自分の鍋で見つけていただいたらいいかなと思います。でちょっと焦げそうとか思ったらやっぱり当然ね途中で弱めてもらった方がいいですので、調節してみてください。はい、小麦粉の固化温度について成果理論を見直したのですが見つけられません。ネットで調べたら、小麦粉の固化温度は60度と出てました。これは卵の固まる温度と同じと思うのですが、小麦粉にちゃんと火が入るのはもっと高い温度でしょうか。あ、そうですね、あの60度ぐらいから粘りは出始めるんですけれども、ちゃんと固化するのってもっと高い温度です。これあの理論の方にカスタードだったかな、どこかに書いてあったと思うんですけれども、はい、あのもっと高い温度ですね。はい、あの60度ではあの粉っぽいですはい、そうなんですね、弱火やりがちです。守りに入ってしまった、サボらずに頑張ります。そうなんですね、あの弱火でも
焦がしよりはいいと思いますよ。あの強火にしちゃって頑張って炊こうとして鍋の底が焦げてしまったってなると、もうそれこそ台無しになるので、弱火だとまあね、多少口当たりがあのちょっと変わっても食べられますけれども、もう焦がしてしまったカスタードの悲しさといったら、なんだろうな、焦げ臭がどうしてももうクリーム全体に回ってしまうので、とにかく焦がさないようにするって大事、まあ、それを考えるともう焦がしちゃうっていう方はむしろ電子レンジでやった方がリスクが少ないのかなって思うぐらいですね。そうだから何がいいかってその人の環境とかね、あの状況によるので、例えば、まあ、私のね、あの教えしているあのプロをね目指している方だと、私が一番言うのは、まあ、炊き方ももちろん大事ですけれども、何より大事なのって衛生管理なんですよ。だからもう衛生管理のことにすごく言います。うん、だからまあ炊き方は大事なんですけれども、それより第一衛生管理なので、まあ、そこをねやっぱりこうプロコースではそっちの方が大事なので、あのお伝えしていくんですけれども、でも家庭でねカスタードクリームを炊くんだったら、あ別にねお家で消費する分には自己責任なので、あのそれはもちろん電子レンジで作ったっていいわけなんですよ。あのパスタを炊飯器で作ったことある方いらっしゃいます？パスタって手抜きしたい時にね、炊飯器にね入れて早炊きモードで炊くとできるんですよ。で途中でねちょっとこういろんな具材入れたりして混ぜると、そこそこですね美味しく、まあ美味しくって言ったらちょっと語弊あるかもしれないんですけれども、できるんですね。じゃあこの炊飯器で炊くのと、炊くのをじゃあそれお店で出してたらえって思いますよね。これ家庭だからいいわけじゃないですか。例えば一人暮らしで、あのもう自分だけでね作るから、もうできるだけ簡単にでもパスタが好きだから食べたいとか、子育て中でもうそんなご飯とか作る暇が全然なくって、でもあの外食行くよりやっぱり何か家にあるものでもいいから、あの自分で手作りしたいっていう方が、もう時間ないから炊飯器であのちゃちゃっと作ろうって作るんだったら、全然それは素晴らしいことだと思うんですよ。でこれは言ったら電子レンジでカスタード炊こうっていうのと似ていて、あの、ね、手作りしたい、でもあのできるだけ手軽にしたいって思うんですよね。でもその炊飯器で炊いたパスタをじゃあアルデンテだ、アルデンテじゃないとか、お店の味と違うとかっていうのってちょっと違うじゃないですか。それってもう手軽さを優先してそっちをメリットを取ってるので、それをお店の本格的なね、あのパスタ屋さんのパスタと比べてなんか芯がないとかあの美味しくないとかっていうのってちょっとまたこう比較が違うと思うんですよ。だからカスタードもその家庭で手軽に楽しむんだったら全然電子レンジで炊けばいいと思うし、でもお店で何か販売するとかってなったら衛生上ちょっと心配ですよね、はい、っていうところがあるので、その辺はもう使い分けていただくっていうことですね。はい、あチャンネル登録させてもらいました。あ嬉しいです。あのチャンネル登録せずにもしご覧になっていらっしゃる方がいたら、ぜひチャンネル登録いただけると嬉しいですあの私はあの別にこうチャンネル登録者を増やすということを目的にやっているわけではないんですけれども、でもあのたくさんの人にこのお菓子作りがねあの届いたらいいなって思ってるし、やっぱりねあの見る方が増えてこう集まってくださる方もライブで増えてくると、私自身もこうモチベーションが上がって、もっといろいろ喋ろうかなってね思えるようになるので、あの励みになります。ありがとうございます。ということでですね、はい、今日はまとめると、カスタードクリームが粉っぽい味になるのはなぜということですね。はい、原因は電子レンジで作ってたっていうのもあるんですけれども、そもそも粉に火がちゃんと入ってなかったっていうことです。
で粉に火が入ってるかどうか確認するのは炊いている時の手応えです。カスタード炊いてるところに温度計突っ込んでどうするとかってちょっとできないと思うんですよ。だからそういう温度を測るっていうよりも手で覚えてほしいです。こう混ぜてると急に軽くなってきます。であとサラサラした状態になりますので、そこをちゃんと見極めるっていうことですね。理論はめっちゃ大事なんですけれども、でもそれはやっぱり自分の感覚で覚えるっていうこともすごく大事なんですね。感覚で覚えた上で裏付けとして、ああこうなってるんだなっていうふうに覚っていただくと理解が深まるっていうことで、やっぱりこう炊いた時の自分の感覚で覚えていくっていうのが、感覚を大事にしてほしいなっていうのはねすごくあるので、そう、あの理論はやっぱりね理論でしかないのでね、あの実際にバターの温度が何度が一番自分が混ぜやすいのかとか、このお菓子を作る時は何度で混ぜた時に一番こう混ざった時の状態が良かったのかっていうのは、お菓子ごとに実は範囲が微妙に違うんです。だから実際に自分で作ってみて、その自分の感じた体感っていうのをちゃんと大事にする。でそれをね、あの信じるっていうことも大事だし、そこはね自信持っていいと思います。そう、あの不安にならなくっていいので、たった一つの何か答えがあるっていうわけじゃないので、温度帯とかも何度から何度の間だったら OK だよっていうのが結構あったりするので、バターの扱いとかいろんなことにおいても、だからピンポイントでもう何度じゃないとダメですとかじゃないんですよ。だからそこら辺は自分で感覚としてですね、あの炊いた時のサラサラ感とかは何度か炊いて体得していただく。でそれが合ってるのかどうかわからないっていう時は、あの私の方が実際にサポートしてる方に対しては見せていただいて、あこれでいいよってあのお伝えするので、それが分かったらもう自信を持ってね、あの炊いていただければ、火が入ってないかもとかそういう不安はしなくって全然いいので大丈夫です。はい、どうぞあの自分のお菓子作りにあの自信を持ってください。本当にあのできてるのに、そこまでできてるのになんで自信がないのかなって思う方がね、お話ししてるとすごく多いなって感じるんですよ。あの体験会とかでも、もうこんなに分かってて、こんなに自分で実験してて、こんな細かいところまでデータが出てるのになんで不安になるんだろうって、あの不思議に思うことがあるんで、あの自分がやってきた体感っていうのは本当にね大事にしてほしいなって思います。はい、自信を持ってください。あの自信を持っていいんです。はい、ということでですね、最後までありがとうございました。またね次回のライブでお会いできると嬉しいです。はい、さようなら。